先日由井さんがですね先に、登場を決められましたけれども、はい、そのことについてどう思うかということと、その後由井さんと何かお話をしてればですね、どういう話をされたのかっていうのをお伺いしたいんですけども、ありがとうございます。由井さんは3人選ばれた同期のトップバッターということで今度は宇宙滞在のミッションにアサインされましたけども、純粋に嬉しいというのがあります。で先ほどの話の中でも一緒の選抜試験の中で、選抜試験で競争なんだけども一つの目標に向かって頑張る仲間っていうそういう意識があったというお話させていただいたんですけども、まさしく由井さんは同じ厳しい訓練をずっと続けてきた仲間で、その人がトップバッターとして選ばれた、次は俺たちも選ばれるかもしれない、そういうそのこれまでだったらその飛行士の卵として扱われていた自分たちがいよいよその実ミッションにアサインされてきたっていうそういう成長というかですね、そういうものを感じられて非常に嬉しく思っております。で、由井さんご自身とはお話しさせていただいて、その一番バッターの難しさっていうのがあると思うので、それを精一杯サポートをさせていただきたいっていうことを彼に伝えました。